今回は妻に支えられていたあの天才、彼の名前は吉野作造、東京大学教授を務め民本主義を提唱し大正デモクラシーの立役者となった人物です。そんな彼の立身出世はある人物の支えがあってでした。高校まで優秀な成績を収めた彼は東京大学に進学します。しかし吉野家には学費を出す余裕がありませんでした。そこで彼を支えたのが妻の玉野、彼女が宮城で小学校の教員をすることで彼は勉学に集中できたんです。リスペクトフルな関係ですよね。歴史の裏話を発信しているのでチャンネル登録をしてお待ちください。